どうもみなさん、こんにちは。10月17日、動画撮っていきたいと思います。一応ね、昨日大井競馬、重賞行われて、まあ、ものの見事に当たって、俺の予想が。まあ、多分、なんか明日あたりから雨く、なんか天気崩れそうな嫌な予感がするんですけども。とりあえずね、Nゲージの新品、やっと引き取ってきて、東急の方もね、リコール帰ってきましたんで、東急の方は、基本セットとかね、まあ、メーカーエラーの前に、紹介しちゃってたんで、あれに関しては、まあ、一応、色差しと、ステッカー貼り付け、で、付属品取り付けが全部終わってから、こんな感じですよっていうのをね、紹介しますんで、まあ一応今日17なんですけど、おそらく来週の火曜日の祝日以降にはなりますかね。まあ一応来週ちょっと火曜日、川崎開催がね、連続3日間あるんですけど、日カーとマグロが、馬券提示すればもらえるということで、日カーだけはマグロもらいに行きたいんで。まあ馬券買ってね、マグロもらえんならもう全然いいんでね。まあそれ行こうかなと思って、で、まあ、カクカクしかじか、ツイッターの方に書いてあるんですけど、四男いね、長女次女いね。ということで、まあ、来週の川崎開催。まあ、重賞もよりによって鎌倉記念でね、二歳戦のはずなので、まあ、来週の6日間のうち川崎競馬、まあ、2日間しか行かないことがね、ほぼほぼ決まってますんでね。まあ、とりあえず来週はちょっとね、木金あたりはね、動画撮りたいかなと思いますんで、とりあえずはね、まあ一応、それまでにはね、なるべく終わらして、まあ、日曜日ぐらいにでも撮れたらいいかなとは思っております。ではね、前置き長いですが、行きたいと思います。新品の Nゲージ、こちらでございます。よっこいしょ。こちらですね。マイクレースから発売されました。製品番号 A-6275、伊豆急リゾート21、2100ですね。黒船電車の新ロゴマーク付きの8両セットでございます。まあ、本当にこれ、発売されたの先週なんですよ。今今日17なんですけど、確か発売されたのが先、あ、違う、問屋から出たのが先週の9か10なんですよ。で、まあ、一応、俺、なんだっけな、多分ね、10か11には連絡来てたんですけど、俺、スマホの電源落ちてて気づかなくて、で、じゃあ早めに行こうかなと思ったら、台風で、まあ、しかも土日月、まあ、結構、トレッサーって祝日になると混むんですよ、駐車場がパンクして。で、まあ、土日月やめて、火曜日、昨日、一昨日行こうかなと思ったら、俺、綺麗にお昼寝しちゃって、爆睡して、起きたのが夜の19時ってことだったんでね、昨日、なんとかね、午前中一人って言いましたんでね、紹介したいと思います。ちなみにね、中古の方も買っちゃいましたんでね、それはね、この後、動画ね、連チャンで撮って紹介したいかなと思います。あっち。ではね、行きたいと思います。これですね。A-6275、伊豆急リゾート21、2100系、黒船でした、信号巻き。黒船、下谷来航、伊豆急2100系と。あれ、前回のキャッチコピー何だったっけ、まあ、とりあえず行きたいと思いますね。ちょ、こんな感じですね。で、コーナーポップもね、きちんとついております。で、今回ね、びっくりしたのがこちらですね。最近のマイクレースって、その加藤のカプラーアダプターみたいなのついてないんですよ。これ、アーノルドカプラーが入ってるところのパーツ、カパって抜いて、この、ピンみたいなのを刺すと、加藤の、新しいタイプかな、カプラーポケットじゃないタイプの、カプラーに交換できるんですよ。そのパーツがなんと今回付属してたんですよね。別にこれいらないんですよね。で、ちなみにね、前面にはね、特急リゾート踊り子号の、ね、ヘッドマークが、なんと、プラ版のね、一体成型のやつがね、入ってますね。まあ、一応、裏からね、両面テープかなんかで付けるみたいなんですけども、結構これに関してはね、ありがたいかなっていうところですかね。まあ、ステッカーでも付属してますんでね、全然申し分ないですけど、まあ、結構これね、ありがたいかなと思います。一応、こんな感じで、リゾート21。昭和60年、伊豆急に、登場した2100系。今から34年前か。普通列車ながら、流線形の前面、海を一望できる大きなパノラマ窓、階段状に配置された前面展望席、海側に向ける多座席やサロン風グループ席など、10年鉄道車の常識を大きく打ち破る設備を備え、その後の鉄道車に大きな影響を与えた、平成2年登場した、4次車のリゾート21、EX は2100系のマイナー電車で、従来2分割だった、前面窓ガラスの大型1枚窓か、パンタグラフの形状変更。昔のパンタグラフって、ごついやつなんですよね。今ちょっとたまたまないんですけど、まあ似たようなパンタグラフとお知らせするとこういうやつかな。こういう下枠交差型じゃない、こういうタイプのパンタグラフだったんですけど、このリゾート21の黒船とか一部の車両って下枠交差型に変更されてるんですよね。まあ一応それが変更されて、どこだっけ、特別車両ロイヤルボックスなどは連結されましたと。で、リゾート21の EX は、平成18年にはかつて下田に交差した黒船デザインを、モチーフにした黒船電車として生まれ変わりました。平成31年には一部ロゴマークの変更や室内ボックス席のコンセント取り付けを行っています。普段は伊豆急線から JR 伊東線、熱海駅までの普通列車にて運用され、まれに東京駅沿いの臨時列車にも使用されます。まあ、そのまれっつっても月に1本あるかないかの説明ですけどね。うん、まあでも俺がガキの頃だからもう今から10年ぐらい前かな。結構多かったんですよね、その土日限定のリゾート踊り子っていうのが。まあ、それでも今結構、伊豆方面、まあ下田か。下田に行く人少ないんでね、まああんまり利用されてないかなって感じですかね。で、ちなみに室内灯に関してはね、幅広対応みたいです。どっかに書いてあったね。一応こんな感じで、スライドに関しては一応 G の0001から4までが対応と。で、カプラーは F0001 の密連黒対応と。で、ステッカーがこんな感じですね。
一応ね、まあ、今回プラ版で付属パーツついてますが、リゾート踊り子この黒船電車のね、ヘッドマークも一応ステッカーではね、再現されてますが。まあ、全然ね、こっちの、よりによって表面が沈んでる。まあ、一応こんな感じですかね。まあ、今回はね、全然このパーツでも、まあ、大きさ的には、大差ないんで、全然申し分ないですね。一応ね、ステッカーも入っております。ちなみにやっぱり付属品としてはあんまり変わんないのかな。そうですね、リゾート踊り子黒船電車と書かれてるんで、まあ変わらないですね。で、一応、前面の行き先に関しては、伊豆急行線内容と、あと伊東線内容として、伊東、熱海、伊豆急下田、伊豆高原、東京と。で、まあ一応ね、そのリゾート踊り子の統計に合わせて、運行番号表示が、ね、入ってますね。運行番号表示じゃねえ。あれだ、客車のどっかに貼るやつがあるんですよ。それちょっと後でご案内しましょうかね。で、あと、運転番号が、こちらと、5642と9031。で、あと各車両の号車番号ですね。まあ別に、号車番号に関しては、まあ、なんだっけな。あれでも、リゾート21の、ロイヤルボックス抜かれた時、車両番号変わってんだっけ、号車番号。俺ちょっとその辺、覚えてないんで申し訳ないんですけど。まあ一応ね、こんな感じでね、ステッカーが入っております。で、ちょっと一両ずつ、ご案内していきたいかなと思います。まず8号車ですね。一番上から、8号車の順で、一番下がね、1号車になってます。まず8号車、熱海寄りのね、先頭車両でございます。こんな感じですね。まあ、これに関してはね、ここが昔は伊豆急ってロゴだったんですけど、黒船電車のロゴになってね、確かこの歯車っぽいマークも新しくなったのかな。で、こんな感じで、座席パーツに関しては、山側が赤、海側が青で、成形されて、枕カバーもね、白く塗られてますね。この辺はやっぱりすごいですね。ちょっと、台車外しましょうかね。よいしょ。こんな感じですね。うわちょっとめんどくさいな。これちょっともしかしたらステッカーつけるのめんどくさくなるかもしれないですね。これちょっと別動画だな。そうっすね。160% ぐらいの確率で別動画化しましたね。多分ネジで止められてるんで、今回のこれ。このネジも外さなきゃいけないんで、ちょっとステッカー取り付けめんどくさくなりそうっすね。今俺が持ってるプラスドライバーで太すぎて無理だ。ちょっとこれ考えましょうかね。何かちっちゃいドライバー。一応こんな感じですね。で、滑車カバーに関してこんな感じですね。まあ一応枕カバーが、全部白くなってますね。こういう感じで。いいっすね。で、ちゃんと海側の、まあパノラマビューっていうのか、まあオーシャンビューか、オーシャンビュー見れるようにね。この座席も、加工されてますんでね。まあ、この辺に関してはでも、過去のやつもこんな感じだったかな。ちょっと覚えてないんですけど。今回ほんとすげえできるな。まあ、結構黒船自体はね、俺が持ってる伊豆急ロゴのやつも、結構プレネがついちゃってて、今回多分これ黒船電車のロゴ変えられたんで、妥協して買ったってこと多いんじゃないですかね。まあ、あくまで俺の感じなんですけど。で、ちなみにね、前面に関しては、この子の R4 番っていうね、編成番号がちゃんと記載されてますね。見にくいんですけど。うん、書いてますね。一応ね、最面のここの、転落防止路もね、ちゃんと取り付けられてますんでね、ここ。結構いいですね、立体感が。で、ちゃんとね、貫通扉もね、銀色に塗られてますんでね。まあ、ほんといい出来かなと思いますね。この辺に関しては、まあ、さすがってところですかね。よいしょ。そして次、7号車ですね。7号車はね、床下の座席がグレーっぽい、まあ、オレンジっていうか、ベージュって色か。あ、黄色か、正しくは。こんな感じですね。黄色で、で、あとこの、真ん中部分がね、まあ、いい席になっております。で、枕カバーもね、ちゃんと成形されてますね。ほんといいっすね。で、室内灯はまあ、幅広対応なんで、まあ、ちょっと買ってきて、後々は入れたいかなと思いますね。一応、来月かな、予算的には。よいしょ。で、ボディはこんな感じですね。で、さっき特急、リゾート踊り子用の、サボって言ったんですけども、そのステッカー貼る部分がここっすね。これ多分全車共通なんですけど、この号車番号の下にこのマークがあるんですよ。これ多分従来は黒船電車って書かれたはずなんですけども、リゾート踊り子号の時はここの黒船電車の上にね、リゾート踊り子って貼られますんで、まあ一応、伊豆急行線内だから普通運用でね、まあ俺みたいにやる方はね、ここがね、そのままかなと思いますね。まあ一応リゾート踊り子としてもいいし、まあ一応、各駅停車としても、まあ、使えるっていうのがいいことですかね。そして続いて6号車。モーター車ですね。一応、まあ、モーター車なんで、モーターカバーの都合上ね、まあ、座席の表現まではね、結構、まあ、ちょっと、枕カバーとかがブツって出てるだけなんですけど、ね、ほんとよくできてるかなと思うんですね。まあ、ちょっと人形とかで小さいするのもありかなと思うんですけど、ちゃんと室内との穴の部分もね、枕カバーできてるんでね、これすごいですね。で、このなんか貫通扉部分にもなんか白い座席みたいなのがあるんですね。俺ちょっとあまり黒辺最近、まあ、もう随分昔か、思ったの。まだ確かドルフィンがいた頃なんで、金目がデビューする前なんですよ。俺一回だけ乗ったのって。結構だいぶ前なんですよね。こんな感じですね。
結構いい出来ですね。で、こんな感じですね。こっちが山側の小窓ですね。で、こっちが海側の、レンジャー窓ですね。俺はどちらかというと、これ小窓側の方が好きなんですよね。なんか可愛いって感じするんですけど。そして、これが一番の、面白い車、5号車ですね。5号車は一応サロンになってますが、車番としてはサロンの2182か。こちらですね。5号車で、まあ一応折り戸式の、まあここが、まあ分割になって22に分かれる折り戸式なんですけどね。一応こちらが、山側。で、こっちに関しては、ね、山側海側ともにね、そんなに変わらないですね。もうちょっとここの1箇所がね、あるかないかぐらいだったね。基本的にはやっぱり、まあこれ普通電車ではめったに運用されないですけども、今年の夏頃かな？なんかで臨時で黒船にこの、普通列車で、しかも特別料金なしでサロが入ってたんですよね。本当は乗りに行こうとしてたんですけど、忘れちゃってて結局乗れずじまいだったんですけども。まあ普通電車ではね、このサロつかない7両編成になるんでね。なんですけど、一応こっちはあれですね。あと、頭の部分は、まあ、黄緑っぽい色か。まあグリーンの成型色に黄緑で、なんか頭のカバー部分を再現されてますね。まあ、これに関してはね、来月になったら、まあ、室内灯入るんでね。まあ、ちょっと楽しみにしておこうかなと思いますね。まあ、そのために室内灯30本も予約したんで、まあ、30入るかどうかわからないですけど。まあ、一応入れる範囲ではね、取ってもらったんで、予約で。入るかな、いくつぐらい。まあ、最低でも5は欲しいんでね。5か。黒船、アルファリゾートとか、最低でも5は必要か。まあ、一応、来月ポポン出たの LED スライド、レインボー型。一応30は予約したんで、俺個人的に。ちょっと何本入るかによってね、まあちょっと変わってきちゃうかもしれないですけど。まあそれでも結構いい出来ですね。まあ最悪室内灯、加藤のレインボーの室内灯がまだ、確かあと未開封が1本だけ残ってるはずなんで探せば、まあ、それで最悪加工するっていうのもありかもしれないですね。で、続いて4号車ですね。この編成で唯一のパンタグラフがないね、中間車になります。一応モハですね。で、一応、小窓側はこんな感じ。で、反対側の海側、大窓はこんな感じですね。で、反対側の海でね、こういうふうに本当座席のこの並びすごいですよね。まあ、こういう角度の方がちょっと見えやすいかもしれない。まあ、一応外しましょうかね。あれ？開けにくいな。よいしょ。こんな感じですね。まあ結構ね、今、大体あるか、金目とこいつで、まあ1日1往復なり2往復がね、ほぼ確実に入ってるんですけども。まあたまにね、イベントとか定期検査で、黒船か金目が離脱しちゃうときはね、確かノーマルの8000系が臨時で6両でダイソー入るはずなんですけど。結構ほんといいっすね、こういうふうに。これほんとマジで人形切断して入れてえな。どっかで人形売ってねえかな。これに関してはほんと全車 TN 化してえな。まあ、今はね、この中間車のサロだけは、連結させられて、高原の車庫でね、寝てるんで、他のアルファリゾート。あ、アルファリゾートも白じゃねえのか。まあ、1両ぐらいか。多分それで残ってるんでね。まあ、だいたいこんな7両で蘇生されてるんですけど。結構いいですね。で、次3号車ですね。まあ、一応こっち側、小窓と、オーバーですね。まあ、この辺に関してはね、変わって、あんまりそんな変わってこないですね。ボディはほぼほぼ共通なんでね。で、座席パーツが、よいしょ。こんな感じですね。これは青に成形されてて、まあ、ちょっとね、こういう微妙な四隅のところが、まあ、ちょっと色漏れしちゃってますけど、まあ、全然申し分ないですね。うん、よく綺麗に塗り分けれてるかなっていう印象はありますね。うん、いいかもしれないですね、本当に。ほんと上出来だな。で、ちゃんとトイレ部分もね、再現されてますね、ここ。こんな感じでね。ほんといい出来ですね。そして次が2号車ですね。一応2号車もね、あんまり変わらないですね。側面は、小窓車が、山側がこんな感じ。で、海側がこんな感じですね。で、こっちはオレンジの一体成型みたいですね。で、枕カバーが、白く塗られてる部分かな。そうですね。オレンジの成型色で枕の部分、頭の部分の色が、白ですね。よくこれ綺麗に塗られてんな。ちょっとピントが向かわないんで申し訳ないですけど。すごいんですよね。この一個ずつ丁寧な仕上げ方。まあ、ちょっとところどころ斜めって言ったりはしますけどね。全然そんなになんていうの、近場で見ない限りはね、ちょっとここだけすごいな。この部分めちゃくちゃ、ボエーンってなっちゃってますけど、全然申し分ないですよね。
そんなに別に拡大してみる必要ないんで。これ、ほんとにこれで8両3万、いくらだっけな。確か定価が8両で3万5千円ぐらいかな。うん、安いっすね。まあ、安いかって言ったらまあ微妙かもしれないけど。もう俺としてはこれ8両で3、5だったら、全然お買い得だなって気がしますね。そして最後ですね、1号車両、1号車、伊豆急下田寄りのね、先頭車両になります。さっきの黒船は、山側が赤、で、海側と、一般車が、後ろのね、車両が、赤と青だったんですけども、こっち側ね、逆に、山側だけが青、で、海側、失礼、海側だけが青、で、山側と一般車がね、全部赤になってますね。ちょっと外した方がいい、外しましょうか。こんな感じですね。海側だけが青で、山側とね、あと全部が赤。で、枕カバーもちゃんと白。いいっすね、これほんと。すごいな。これはほんとすごいな。で、ちゃんとね、こちらも全面。R の4番がね、入ってますね。俺、今もしマイクレースからアルファリゾート21の真っ白出たら多分飛びつくな。てか、マジであれ欲しいんですよね。まあ、いっそのこと、ドルフィンでもいいけどさ。でもって言い方しないか。で、ちゃんとね、この乗務室の部分、ここちゃんとね、銀色に綺麗に塗られてますんでね。ほんとこの辺すごいですね。ちょ、こんな感じで、ちゃんと乗務室部分もね、ありますし。で、側面のね、表記も結構すごいですね。ちょっとピント合わないんで申し訳ないですけど。こんな感じでね、ATS と、編成番号と。ほんとすごいね、これ。僕こんな細かいのも綺麗にできたね。こういうところってそのなんつうの、マイクレースの強みなんですよね。なんか、なんだろうな。マイクレースって確かに最近は結構なんつうの、賛否両論あると思うんですよ。特にここ1、2年か、発売がめちゃくちゃ遅れ始めてから。まあ、結構賛否両論なんですけど、俺でもね、別にそこまででかい信者ってわけじゃないですけど、結構個人的なんでマイクレースって好きなんですよね。普通に加藤とかトミックス、グリーンマックスが再現しないこういうなんつうの、その中間の部分の転落防止とかも、結構マイクレースって、まあ、横浜市地下鉄の車両だったり、結構その、標準装備してるやつが多いんですよね。昔だとね、マイクレースが一回装備したの記憶あるんですよ。確かにかな、E231系の小山車かなんかの重量かな。あの時かなんかに一回か二回ぐらいか、確か側面の、左面の転落防止力が付属したんですけど、それ以降結局、そんなにね、あれマイクレースか。結構出てねえのか。そうっすね、出てないっすね。マイクレースか、結局。だから、あれ以降結構マイクレースの中で標準装備され始めて、まあ、たまになんですけど。結構ね、これ、ありがたいんですよね。まあ、京急とかね、一部車両ね、ちょっと入ってないんでね。まあ、寂しいかなと思うんですけど。でもね、結構ね、これね、俺としてはあるかと思うんですね。これでいっそドルフィンが出たらマジで嬉しいね。ちょっとあれですね、ついでに今パワーパック用意してありますんで、ちょっと先頭車両を光らせてみましょうかね。ちょっと室内灯はまだ入ってないんで、申し訳ないんですけど。よいしょ。よいしょ。いけいけいけ。あ、どこしよう。あれどこだっけ。あ、やべ、ペン落とした。俺いつも使ってるなんつうの、このトミックスのね、俺で最近使ってるんですけど、このね、裏のここの部分に刺すアダプターね、ぶっ壊れちゃったんですよ。だからね、昨日中古で買ったんですよね。なんとお値段100円。100円でね、こちら茶色い道場とか、こっちに刺すタイプのやつが売ってたんで、ね、買っちゃったんですよね。よいしょ。あかね。買った買った。まあ、100円で売ってたんでね、買っちゃったんですけど、多分新品で買うと300円とか400円するはずなんでね、結構お買い得なんですよね。よいしょ。クリップ山なんで、よいしょ。あ、でもこのままでいいか。ちょっとだけ線伸ばして、裏差し込んで、あったたたたた。で、ここの土壌部分にこのまま繋げちゃいましょうかね。これ大丈夫ですね。で、先頭車両に行ってて。多分もう一本伸ばした方がいいですね。こんな感じでそうですね。おお、すごいっすね。こんな感じで光るんですね。ハイビームすぎるか。こんな感じですね。一応、行き先部分が光って、で、ここのテールライト部分もね、ちょっと一緒に光っちゃうんですけど、まあ、ヘッドライトは電球色っぽい色ですね。で、テールライトはこっちですね。あ、これ、急行とかなんか下につくんだ。
初めて知った。今日こんな感じですね。で、テールライトがこんな感じ。すごいね。こんなライトつくんだ。知らなかった。コーナーポップ。あら、コーナーポップ、運悪くね。テールライトがついてた。しょうがねえ、どっかで黒船のちょっとライト見てみるか、グーグルで。まあ、結構ね、結構よく光りますね、綺麗に。ちょっとあれだな。ちょっと室内灯、今ちょっと近くに室内灯が電球色のしかないんで、ちょっと電球色の室内灯で申し訳ないんですけど、ちょっと借りましょうかね。どれだっけ取り付けてみましょう。これかな？これカポ。ちょっとお待ちくださいね。トミックスの車両がない。おかしいな。確かね、トミックスのやつね、何台か買ったんですよ。あれ、確かに一番下だな。これ戦闘車。あれ、本当にいねえぞ。あ、違う、隠れてた。あったあったあった、一番下で隠れてた。今ね、電気色の室内灯でよければね、ちょっと抜いちゃいますんでね。あー、やべ、車両が漏れた、車両が漏れた、車両が漏れた、やばい、落ちる落ちる、滑る。これをね、2ヶ月、あの、4ヶ月後に言ったら不謹慎って言うんですよね。ただ俺毎年に受験シーズンに動画撮ると落ちた、滑った、なくなったってよく言っちゃうんですよ、癖で。俺結構ああいうね、原価付けとか完全だけど、ちょっとね、ああいうの言っちゃう癖があるんですよ。ちょっと今ね、室内灯、電気色でよければね、ちょっと抜いてますんで、お待ちください。なんか両面テープなんかでガッツリ固定されてんな、これ。取れた取れた取れた。ちょっと取れましたね。ちょっと車体の方後で戻すとしよう。あれ、これ戦闘車両ってもしかしてプリズム切んなきゃいけなくね、大丈夫か。ちょっと大丈夫だってほしいんだけど。とりあえずやってみましょうか。なんかすげえな、面白い。先にライトの位置確認すると、この突起部分に、あ、大丈夫か。この突起に刺せばいいんだよね。じゃあ、マイクロエースのこのイズキューって、あの、屋根状のこのクーラーパーツの部分があるんで、裏にちょっと突起があるんでね、室内灯入れる際はね、ちょっとご注意くださいね。ちょっとこの裏の突起が、時たま干渉したりすることがありますんで。まあ、切っちゃってもいいし、切んなくてもいいと思うんですけど。とりあえずこれでやってみましょうかね。なんか穴に室内灯が入ってくるからね。よいしょ。あ、ちょ、だいぶ綺麗にはまりましたね。まあ、ちょっと電球色で光ってるんで、ちょっと違和感満載なんですけど、結構綺麗ですね、こんな感じで。いや、いいっすね。ただちょっと展望席の部分はね、あの LED、あの室内灯のプリズムがちょっと丸出しなんで、この辺ちょっとね、難点としてあるかもしれないですけど、結構いいっすね、これ。よいしょ。というわけで、ちょっと室内灯はね、あのこれもあの別の車両なんで、ね、ちょっと一旦返してもらって。あとでね、動画ちょっと撮り終わったらね、これ、室内灯もらいましょうかね。ただこれ実際のやつって LED でいいんだっけ？あの、電球色でいいんだっけ？確か俺白色だった気がするんだけど。まぁ、ちょっとその辺は実写の映像見ながら決めるか。っていう感じかなと思いますね。先にちょっとこいつしまねえと。あー、さ、ガラスが取れた。オーマイガー。結構めんどくさいですよね、このトミックさんじゃなくてガラス取りやすい。今ちょっと室内灯だけ後で戻しちゃえばね。これ後でどうにかなる。これだけ戻しちゃう。一応元の車両に室内灯戻せたんで、一旦よしとしましょうかね。まあ、とりあえずね、この後中古紹介したら、分解方法を見つけて、ステッカー貼り付け、まあ、本当だったら俺、黒船電車のヘッドマークつけないんで、まああれかもしれないですけど、まあ一応前面のね、ステッカー貼り付けだけはね、この後ちょっと短い動画にはね、なるかなと思いますがね、案内はしますんでね、お待ちください。では、とりあえずね、ちょっとちっちゃいドライバー探してから、次のね、中古紹介のね、動画、撮りますんでね。まあ、興味がある方はね、ステッカー貼り付けの動画も、まあ、今日撮る予定と。あと、中古車両のね、購入も、うわ、またこいつ買ってんだ、バカじゃねえのって思ってもらってもね、構いませんのでね。まあ、実際がせバカなんだよ、俺は。ただね、まあ、気になる方はね、ちょっと見てみてください。やべ、ヘッドマークのパーツも戻すの忘れてた。これなくしたら汚れるんですよね。あれ、でも前回の黒船の時にこのヘッドマークついてたっけな。覚えてねえの。ね、ちゃんと綺麗にコーナーポップもしてるかもしれないね。はい。でね、そんな感じですね。で、多分ね、一部ショップ、ポポネッタだと、トレッサもアゼリアも、多分昨日の時点ではまだ1セットずつぐらいは残ってたはずなんでね。まあ、この動画見て多分欲しいと思った方はそんなにいないと思いますがね。まあ、黒船買いそびれてね、あ、できんだと思ってね、欲しいなと思った方はね、
まあ、いかがでしょうかねっていう感じの動画ではございます。はい、勝てな。ではね、この後中古紹介しますんでね、一旦終わりにしたいと思います。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。